雪の絵日記。ストーリー、小野田孝雄。出演、久世聖歌。絵日記の白いページに黄色い色があちらこちら、こちょこちょと塗ってあるのは雪をかぶって咲き残る菊の花。絵日記の白いページに緑色の細長い雲みたいな形が互い違いに描いてあるのは雪の山のヒマラヤ杉。絵日記の白いページに薄い灰色の足跡が消えそうに描いてあるのは、出て行ったまま帰ってこない忘れっぽい男の長靴の跡。この絵日記を船に乗って南の島へ行ったあなたに船便で送ります。もしも受け取って返送しても絵日記は私のところへは戻らない。あなたはわからないでしょうけど、番地がちょっと違っているのです。受け取って読んでくださったら、細かく切って海にバラバラと撒いてください。南の魚たちが戯れにつまんで食べて、北国の風でも引いてくれないかなと思っています。絵日記の白いページにふんわりと水色の煙が書いてあるのは、二人で飲んだ祭りか茶の湯気。あの時はカップの中に二人とも祭りかの花が開いたのにね。絵日記の白いページの真ん中に赤い丸が書いてあるのは私の心。ずいぶん恋もしてきたし、騙されたり騙したり、もう慣れっこになっているから、センチメンタルジャーニーなんてワインに酔ったその時だけのつかの間の気まぐれ、それだけのこと。私はしっかり生きていきます。ではあなた、さようなら。外では雪も止みました。凍りつくような星空になりました。